うん。何人であの判断をするかもしれない。なぜかというと、今回のさらに現象がすごく起こっているということですね。で、ただし、勧誘の中川さん、こう言って、ファンには勝手に迫っていってほしい。元気なことをアピールしてほしい。まずファンに謝るのが第一。おかしいに謝る筋合いないとか言ってるんですよ、この人。で、横田審議委員会、横田審議委員会平均年齢73歳の皆さんです。いろんな意見が出るだろうと、海老沢委員長は言っています。ただし、ここ、教会の看板してます。質問に切れたら即クビ。だから、それに関しては、まあ、横田として親方と一緒になって、